はい、おはようございます。オホーツクに来ております。今、バインバインってなったんだけど、カメラ回しに戻って、さあ、やるぞって言った途中で抜けちゃいました。残念です。また頑張ります。はい、明るくなってから、あれ、どっかで来たことのある高田さんと来て、今ちょっと挨拶に行ったんですけど、7チャンネルさんの奈々さん、隣に実はました。はい。ここまで見えたよ見ね。えましたね。はい、ご視聴ありがとうございました。オホーツク遠征行ってきました。